さらく気づいてしまったみたい。あくびの色した毎日を丸ごと映画のように変える。種と仕掛けに出会えたこと、仲良くなれない空の下、心は閉まって書きかけて、そんな風にどうにか生きてきた。メロディーが重なった小ささっていい、もちろんどんな明か